ちらをご覧ください。いかがだ。お、なんかやけに上手になっちゃったんじゃないですか。失礼な言い方だけど。いや、本当に。なんだろう。慣れたのかな。あんま、慣れても慣れてもなかなか使い道のあれすんなり入ったですね。もう15分作業じゃないですか。いやいやいや、そんな。まさか。いや、でも。あれどうしたんだろう。どうしたんだろう。早い。なんでいや、まだだってほら。いや。あと4分ありますよ。もうさっきより。やっぱ感覚ってすごいですね。人間の感覚って。よくでも感覚ずれてるって言われるんですよね。とんでもない。どうしよう。後ろにしつけた方がいいのか。そっか、ダメか。逆だ。
ぷりよりこう。白足りねえか。
あれ天が味方してますね。あれこんな早い？早いですかね。お、あれ慣れましたかね、これね。早い。あれって言っちゃ失礼だけど。うわよいしょ。もう圧雪車も修理できます。いやこれは嫌だな。これはやだ。よいしょと。
土の上にあるもんじゃないですからね、本来ね。来年度からちょっとスキー場始めようかななんて。ここね。ここいいんじゃないかな。